撃、トルコスーパーカップで前代未聞の事態。フェネルバフチェが U19 チームを起用、開始2分で試合放棄。ガラタサライとフェネルバフチェの顔合わせとなったトルコスーパーカップで前代未聞の事態が発生した。U19 チームを出場させていたフェネルバフチェは、開始早々の1分にガラタサライのアルゼンチン代表マウロ・イカルディに先制ゴールを献上。すると、チームスタッフの声かけを受けたフェネルバフチェの選手たちは、試合再開のキックオフを行わず、一斉にピッチを後に。立ち去った選手たちが戻ってくることはなく、試合はこのままガラタサライの勝利扱いで幕を閉じた。会場となったスタジアムでは、その後ガラタサライの紅白戦が行われたという。BBC が報じたところによると、フェネルバフチェが U19 チームを出場させ、開始からわずか2分で試合を棄権した背景には、トルコサッカー連盟への抗議があるという。そもそも、トルコスーパーカップは昨年12月にサウジアラビアで開催が予定されていたものの、もろもろの調整が難航した結果、今月のトルコ国内での実施が決定。フェネルバフチェは現地時間11日にヨーロッパカンファレンスリーグ準々決勝ファーストレグのオリンピアコス戦を控えているため、トルコスーパーカップの再延期を要請したが、TFF がこれを却下したようだ。また、同クラブはトルコ人審判員から不当な扱いを受けていると主張し、外国人審判員の割り当てを要求していたが、この嘆願も TFF は拒否したという。点入れられたら、撤収はダサいわ。開始1分で入れられたということは、試合開始時から全くやる気がなかったのだろう。U19 の選手でやってたんだから早々に点を取られてやめるってのは初めからやろうとしてたんでしょう。ガラタサライが紅白戦をやったというのは事前に話をつけてたんだろうと思う。トルコリーグから脱退するとして、どこに所属する気なんだ。日程変更はわかるけど、なんで外国人審判？八百長の恐れでもあるんか。